さあやろうぜ。さあやろうか。地獄の苦しみを与えてやろう。オノディだ。俺先行か。これはちょっときついな。まあ一旦目何もできんからテンションチャージ。迷ってるな。俺のターン。はい、テンションチャージしかすることがない。無だ。全てを無。さあ何を召喚してくる。魔力解放。魔力2だと。フェルコンドル。ヒットポイントが1だからね。それじゃあここで召喚するのはメタルスライム。メタルボディにより攻撃力を1に減らすことができる。ターン終了。何にするか。直接攻撃。痛い。そして MP2 で何をしてくる。弾。次戦闘すると死んでしまうのか。せっかく2ターン耐えれるようにしてるのに。相手のターン時間制限とかないのかい。はい、ギガスラッシュあるけど、とりあえず召喚だね。ターンに時間制限がないんだよね。灯籠兵を召喚。ブロック。ヘルコンドル倒せるんだけどね。もうこれは死んでしまうけど行くしかないか。あれ大丈夫だった。でテンションチャージ。ターン終了。私のターン。これはね、ほっとく人が多分出てくるからすぐ時間制限は来るだろうね。一旦30秒以内とか。入れよ。おお、必殺ピサロナイト。見せてやるぜ。よし、ブラッディーハンド。まだちょっと遠いけどね。ここはドラゴンを召喚して。相手のピサロナイトを倒す。そしてメタスラで通常攻撃。ターン終了。おー、テンション上げとくか。テンションマックス。何にするか。ウィッチネイル。そしてテンションアップ。俺のターン。そして俺のターン。真空斬り。真空斬りはね、ダメージ3だからね。これでまずこいつを倒してしまう。真空斬り。これにより相手のピサロに6ダメージを与えることができる。で、腐った死体を呼び出せるんだけど、こいつはね、相手のね、リーダーの武器を破壊できるんで、残しておく。私のターン。
さあどう来る。次のターンでね、ブラッディーハンドを呼び出すことができる。これで一気にうちのチームが大変なことになる。マドハンド系はね、出すと同時に2匹呼ぶというなかなか鬼のような性能を持っている。メッサーラ封印。メタルスライム、メタルボディが、まあもう11だから関係ないけど、もう何にもできないだろう。テンションチャージぐらい。キサロナイトを呼ぶ気か。さあ来た。ここで呼ぶわけだ。メリメリーっと。おお、これで直接攻撃もされない。で、攻撃できるやつは一気に本体に行く。よし、12まで削った。で、0になったんで、ターンエンド。何にするか。圧倒的ではないか。これはテンションチャージからのキサロナイト召喚かな。まあ、それが罠なんだけどね。人面ガエル、攻撃にいる場合攻撃力5、早く倒さねば。で、テンションアップして、で、キサロナイト召喚、相打ち。どうじゃない、取られちゃうんだよね。おい、ガラギだぜ、それいいのかい。守らなくていいのかい。1で死んじゃうぜ。まあ、腐らないと来るよねと。で、さらにまだ MP が2残ってるから、さらにテンションアップ、もう1体来る。これは俺の罠に引っかかるな。てか、あの、守らなくていいのかエル。向こうとしてもね、すげえ守れたと思ってるんだろうけど、それ罠なんだよね。ターンエンド。はい、待ってました、ギガスラッシュ。縦3列に3ダメージで一瞬でマスター。そしてメタスラで相手のカエルを抹殺。ゴーはメタスラに受けてもらいましょう。そして剣を装備、準備は整った。そしてオークを召喚で、攻撃力アップ、一斉攻撃。おりゃっと、残り1ポイント1、ターン終了。私のターンだ。もう積んだね。とりあえずサレンダーがない、あのターン待ちがない、ここで放置されるとかが怖いね。まあ、まだベータテスト中だけど、多分30秒ぐらいかな、一旦。そういう制限がそのうちつけられそうだね。じゃないともう向こう絶対勝てないからって、このまま放置とかされる可能性あるし。ここの設定にサレンダーとかはあるのかな。諦めるがあるね。やめられたらこっちが諦めるしかないもんね、相手ほっとかれると。ドラキーマなん、これはマヌーサ、あ、寝た。ラリホーか。最後まで頑張ってくれ。まあもう詰んでるけどね。ギガスラッシュがね、めちゃくちゃ強い。隠し持っとくのいいよ。俺のターン。俺のターン。はい、亡霊騎士。まあ容赦せん、容赦せん。ここまでしといて、おう、アラーム。よかった、接続落ちてない。直接攻撃フィニッシュ。やったぜ。
お、レベルアップ、スタンダードパックチケットを2つ受け取った。お、さらに上がった。で、とりあえずレベル2アップ。というわけで初めてのねマッチングバトルは無事勝てましたと。しかしどうやら初めのねお金とパックはこれを行くしかないんで、残りも全部引いちゃおうかな。やっぱこの辺のね注目の魔王さんたちも欲しいし。というわけで行きましょう。とりあえず4パックゴー。あー、まあいちいち見るか。カード多くて困ることはね、ちょっと整理がめんどくさいぐらいだから。はい。魔王の眼光、ユニット1体の攻撃力マイナス4。モモンジャ、人食いサーベル、どんぐりベビー、スライムタワー。カードを1枚捨てた後、さらに1枚引ける。基本はやっぱコストが3なら3、3はパラメーター欲しいよね。で、2で2、3とかね、ちょっと美味しめのパラメーター欲しいな。人食いサーベルなんかね、1のやつ倒したらそのままボスにもダメージ与えるし、結構いいんじゃないか。よし、次だ。お、アリーナ、次はいっぱいアリーナ。おいおい、かぶりすぎだろ。ガメゴンの仁王立ち。対戦中に死亡した味方ユニットをランダムに3枚。これは終盤に効いてきそうだな。そして地獄の豪華、後列にいる全てのユニットに、これはいい、超いい、持ってこう。会心の息吹、1体に攻撃力プラス3で、気合いためテンションチャージ。よっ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 。あ、ギガスラッシュまた来てるね。でもギガスラッシュ2枚持ってた気がするんだよな。攻撃力が4以下のユニット1体を死亡させる。他はそうでもないな。4パック。暴れ狛犬が、コスト1の割に強い代わりにカード1枚捨てるっていうリスクが。はやぶさ斬り、1体に1ダメージを2回。これメタル系倒すのに強そうだね。で、オーシャンクローがこのユニットに特技を使うたびプラ1プラ1。つまりあれかな、僧侶とか使って強化するといいのかな。ビッグローズは自分がコスト1以下だから低コストで序盤に強いって感じかな。いいと思ったのはあれだな、やっぱこう地獄からの呼び声と、よ、地獄の豪華だね。基本的に今回はねベータテストなんで、おそらくこのスタンダードパックしかないんじゃないかなと。10日ぐらいあるけどね。なんでもう引いちゃいましょう。マックス。いきます。スキップってどこまでスキップするのかも怖いよね。よっ。カラクリ将軍。味方リーダーが装備中の武器をプラス1プラス1。トロル、受けるダメージ2倍。その代わりコスト5で7。攻撃力4のやつでやられちゃうけどね。 2枚出てるトロル。こっち光ってるのにこっち光ってないんだよね。何が違うんだろう。足払い、ガチャコッコ、ガチャコッコ2なのに装備中なら11プラスされるから結構強い。序盤2か。お、マドハンド来た。マドハンド、ドルイドカバウ、真空斬り、真空斬りも割と使えるね。死神の騎士、
召喚時前列にいるユニット1体。マドハンドがね割とね強い。おゴーレム、おっとレアった、クリフトン、ついにプレイヤーキャラ、歴代プレイヤーキャラ初めて登場。あ、この時点じゃ見れないのか。ランダムな2マスの、敵ユニットを、死亡させる。コストは6、ホロゴーストも57、ステルス、ゴーレムの仁王立ち、3なのに仁王立ち持ち。うんうん、いいよいいよ。さあ次ゴーレム、浮遊樹、お化けトマト、夜の帝王だ。まあ大したことないね、ここは。さあ次、あっと妖術師、コスト5、ランダムな敵に1体のダメージ。もうこの時点でレアが分かってるのかな。バドルレックス、味方リーダーの武器攻撃力プラス4。これ光ってない、関係ない。福招き、死亡時カードを1枚引く。山賊ウルフ、お動く石像だ。正面に敵ユニットが1体もいない場合攻撃できない、ね、配置が重要。同じ、縦にいる他ユニットプラス、強いね。まあ魔人斬りだ。魔力の息吹、カードを2枚引くは美味しいけどコスト3。まあ中盤何もすることがない時あるからね。氷の塊を1つ出すってどういう効果なんだろう。マミー45、ユニット1体を次ターン行動不能にする。あと3パック、あこれここ光ってない、関係ない、関係ないね。サイレス、ドクロアラ、暴れ駒犬、ギガスラッシュ、バシルーラの杖だ。手札に戻せたからな。さああと2パック、真空切り、オーシャンクロー、フェアリードラゴン、特別、仁王立ち、死亡時すべてのユニットを毒にするとか、見方もちょっとわからないな。敵だけだったらいいんだけど、まだね毒使ったことない。キメラ、ドルイド、ケイロンの弓、すべての味方ユニットにヒットポイントを1回復する。1回復なんだよね。サーベルクス、でもコストが7だからだいぶ終盤じゃないと。これ召喚できるの、装備なの。アローインク、アイシュゴーレム、ゴーレムも増えたな。さあ一覧、まあ、クリフトを使ってみたいね、せっかく出たんだし。まあね、カードがないと何にもできないんで。結構光ってるなんだけどよくわからないんだよな。もうちょっとわかりやすいレア度的なものがね、左下の星以外がよくわからない。まあ全部引いちゃおう、マックス。はいっと、さあ残り60枚。にゃんにゃん、おっとミネアさんのデッキを1枚、カードを1枚引いた後手札1枚をデッキの一番上に置く。あー1枚交換できるってことか。回し蹴り、前列のいるすべての敵に4、これいいんじゃない。回し蹴りの方がギガスラッシュより強いっていうね、驚きだけど。武道家しか使えないとかあるのかな。ワイドキング、ゾンビ系、バラモスゾンビ出てるからね、ゾンビ系でねチーム組むといいかもしれない。ギガスラッシュ、ほらギガスラッシュさ3で3なんだから回し蹴りの方が強いじゃん。ただ武道家専用とかはありえるね。お次お次、特別良さげなものはなし。
フレイムの前列にいる場合攻撃力プラス3は結構美味しいんじゃないかな。まあ一発で死んじゃうけど守れないしね、前列だったら。ヒットポイント1だから殺してくれと言わんばかりの。ウォーンプリズナー初めてかな。でヒャダルゴだ。やっぱこれも使えるの魔法使いだけなのかな。多分そういうのがあるんだと思う。あ、ここもうレアだよね。右上光ってるもんね。ほい、なんだハーゴン。よし、魔王クラスだけど、まあ、ハーゴンか。指導が良かったなってちょっと贅沢言っておこう。びっくりサタン。だからもうこの時点で分かっちゃってるのか。どうやらスーパーレアはここの時点で分かっちゃうみたいだね。だからもうここに何にも光ってなかったらこの時点で今回は外れってこと。メッサーラ。メッサーラの封印がね、敵がいなかったら味方を封印するしかなかったっていう、ちょっとひどいっていう。こういうのは多分修正されると思うんだけどね。さあ、残り4パック。だからこの時点で今回は大したものないと。エリミネーター、泥人形。うん、それほどでもない。バイキルト。縦序列すべてに。ただターン1回だけか。お、ハグメタちゃん、ハグメタ好き。速攻とメタルボディだ。これで2回は耐えれるね。攻撃力が2。速攻あるのいいね。出すと同時に2ダメージ確定じゃん。死神が2回攻撃だ。さあ、あと2。あ、右超光ってる。これ赤じゃなくて青だけど、あえて最後に残す。三毛魔導。あら、かわいい。来い、なんだカラクリ召喚。うん、確かにややレアではあるが。さあ、ラスト。おっと、もうあった来てる。最後に起こすか。メタルハンター。メタルボディを持つユニット1体。ね、メタスラ出された時に強い。死神の騎士。さあ、ラスト。はい、同じじゃん。一応、ハーゴン出たね。さあ、というわけでね、この出た新しいカードたちでまた、ちょっとね、デッキを強化しようかと。割と増えたんでね、クリフトとかハーゴンとか使ってみたいね。これでまあ、ちょっと当分お金はなくなった。で、ソロプレイじゃなく、ソロプレイじゃなくて、カードでもなくて、どこか、ここが自分のパラメータ見れるんだけどね、ランクマッチでの勝率、戦士レベル3、あ、成績残ってないんだけどさ、勝てたよね。レベル上げるとね、報酬がもらえるみたいだから、とりあえずいろんな職業で戦って、いろんなカードをもらいましょうってことなんだろうね。うん、でレベルを上げる報酬であのカードパックがもらえるので、まあ、まずはね、もうお金持ってる分だけしたら、まあ、一通り上げようと。そして錬金ってのがあるんだよね。錬金がね、ちょっとどんな効果があるか全くわからないんで、ちょっとまあ強そうな、クリフトせっかくだから使おうと思うんで、クリフトを錬金してみようかと。1600もね消費しちゃうんだよね。これどうなるんだろう、錬金すると。はい、錬金することにより2枚になった。カードを増やせるのか。じゃあ1枚出たら2枚にできるんだ。でもレジェンドは1枚しか登録できないらしいから、1枚しかできないの2枚にしたらもったいないよね。多分ね、バラモスゾンビとか、あ、でもこいつ2か。錬金石ね、2000中1600も使って一気に増やしてしまった。
そういうことね。錬金ってそのまま増えるんだ。で3枚以上かぶったカードはもう使えないから、石に変えて1枚出たのを2枚にすればいいんだ。でプレミアムカードはちゃんと錬金できませんって教えてくれるね。なるほど。つまりかぶったカードを、ね、石に変えると、まあ、2枚はすぐに用意できるってことが、それはちょっといいね。はい、というのが錬金の効果でした。リセットって何？戻せんの？ああ違うか、フィルターのリセットか。はい、じゃあね、とりあえずこれで1回またあのデッキを考えてみようと思うんで、デッキ考えたらまたマルチバトルに行こうと思います。